その服新しい？そう、このワンピ昨日買ったんだ。安いから買ったの？その服安っぽいなって思って。いや、1万超えてるんだけど、バイトのお給料入ったからご褒美に買ったんだ。あ、そうなの？ 1 万には見えない。私だったら買わないな。値段の割にチープじゃない？まあ、可愛いけどね。ああ、そうかな。ココロめっちゃ似合ってるよ。しかも高いのもわかる。ありがとう。てかさ、ココロそのリップの色似合ってないよね。私ブルベだからかな。イエベに似合うリップらしいんだけど、可愛いから買っちゃった。自分のパーソナルカラーじゃないリップ買う人初めて見た。そうかな。うちなら絶対挑戦できない。私の友達はデリカシーがない。ねえ、何頼む？うちはイチジクのパフェかな。ココロは飲み物だけにしときなよ。ぶっちゃけココロ少し太ったよね。甘いの控えたら？ちょっとリオ。なんか私変なこと言った？顔丸くなったなと思ったんだけど。まあ、ちょっと太ったけど。ほら、だと思った。ねえ、リオやめな。なんで本人も認めてるし。